はい、田中九十です。今回ですね、新ガチャ引きたいと思います。というのも、ウォーゾンモバイルが延期して動画のネタがね、尽きることが目に見えてるんですよ。石油みたいにな。頼む、いい武器来てくれよ。お願い、マジでいい武器、強い武器、再販やめてくれ。うわぁ、まあ何回再起動してもやっぱ AK4 なのムーンシャドウだよな。新しく来たの引くか。一発目で当たっちゃったりしてね、こういう時に限って。え、迷彩めっちゃいい。47ってぶっちゃけさ、もうサイトいいよね、元から言うほど悪くないよな。それを超えるってどうやってやるんだ。さて、サイト見るためにあえてサムネ撮影モードにしました。まあ見やすいね、確かに見やすい。うわ、すげえ見やすい。確かに、待って、デフォルトでも見やすくね？同じじゃね？え、ほぼ変わんなくね？え、輪っかに青い点。え、マジで変わらんくねえか？え、これ独自サイト？え、特殊サイト？ほぼなくね？まあ、手前のなんかその、なんだろう、塊みたいな見やすくなってるけど、サイト自体に変わりないよね。うわ、手前が見やすくなってるだけ。いやー、そうなんだよな。デフォルトで見やすいサイトってこれがあるんだよな。もともとのサイトで、まあいいんで、合理的っちゃ合理的だけどね。なんかレッドドットつけてほしかったわ。レリエンスは確かレッドドットじゃないけど、似たようなもんついた気すんだよな。いや、まあ、ミシックって神だわ。まあ、そりゃこれぐらいしないとさ、やっぱデフォルトが見やすいと、こうなるよな。さらに見やすくなろうと思ったら。今やっと気づいた。見て、いろんなサイト見比べてやっと気づいた。これと、これデフォルトだよ。若干丸いんだ。こっちの方が。新武器の方が。ほぼ変わんねえけど。なんか自分を洗脳してる気持ちになってきたわ。で、カスタマイズはこれにしました。まあこれがベストだと思います。エイム弾薬散布回もめっちゃ高いですし、これでも。ということで、どうぞ。で、ここから補足で、本編だとこの武器をね、見てないんでね、見ていきたいと思います。で、迷彩めっちゃかっこいいんですよね。本当にかっこよくね、これ。で、迷彩はかなり当たりっす。で、それ以外にもペーペー車もあって、これもかっこいいっすね、普通に。で、特殊サイトはないっすね。今回サイトはしょぼいんで、サイト目当ての人は買わない方がいいかも。迷彩目的の人は、全然買ってもありだと思うっていう感じですね。補足終わり。すいません、ハンドガンもありました、まあ、さっきと同じです特殊サイトなくて迷彩かっこいい、そんな感じです。どうぞ。本当に補足終わり。いけます。楽しいゲーム始まりです。これ多分いねえわ。今ね、違う、今ね、エイムクソ悪いと思ったでしょ。 LK24 とね、出会って発狂してたんだよ。 AK47 かな。 OK、 これでやって、これ見えてたわ。やっぱ LK24 だ。やっぱ LK24 だ。勝てません。もしいいや、CBR 放つか。おいおい、さっきまですごい強かった敵がいきなりなんかあれなんだけど、 CBR を使い出したら軽くひねりできるようになったんだが、どういうことこれ。これどういうことこれ。なんでこんなこと起きる。やべえ、マジですごくね？マジでさっきまでボロ負けだったんで、このチーム。俺が CBR を使い出したら、一気に流れ変わっちまったね。OK？ おほー、たまらんね。裏で湧く。安心してください。次の試合から AK47、キルレに撮るまで動画続けます。待って、キルレ2点取れなかったんだけど、待って。俺さ、キルレ良かったんですよ、この試合。なんで取れてないの？取れてない。マジでない。うわぁ。いやー、マジで動画取れてないの、ショック。AK47 でキルレに行ったの初めての試合だったのに、もう無理だよ、これ。相手の武器が相当良かったんだよな。普通になんか、99年 CBR 4とかいなかったんだよな。お願いします。お願いします。奇跡起こってください。君たちは999でいいよ。皆さん、これを動画化しましょうか。え、君が無双して俺をキャリーしてくれて、なおかつ俺がキルネリだったら動画化するぞ。名前ないのか、君。かわいそうにな。お願い頼む、ここが一番大事。あんま999いなかったよね。あんま999って CBR もいなかったよね。
スイッチブレードもいなかったし、いけんじゃねこれ、いけんじゃねこれ。もうこれは謎のグレネード来て、こくる裏取りしちゃうよ。この打ち合いに強いんですよ、この打ち合い強いんですよ。強くね、俺がキャリーしてあるから、ちょっと待ってろ。で、俺がキャリーしてある、これやって、おお、やべやべやべ、何が楽しいですかって言われて、これシーレス的な楽しみ方しちゃってる。オッケー、これ無理か、これ全拠されてる、全拠されてる、これ全拠されてるけどすげえ楽しい田中球児過去最低の発言、全拠されてるけどすげえ楽しい。なんでキル取れてるから、これ待って、これ裏か、これやってーの、これやって、おいしい、よし AC 固めに行くぞ。お前ら B を捨てろ、 AC 固めじゃ、これ俺に任してほしい。これいけるんじゃね、え、無理か、これ無理か、さすがに、さすがに無理か。でもいけそうな気すんだよな、これ。これ B いけるんじゃねえの、なんか脇がいまいち読めないけど。やっての。これいけるんじゃないっす？やっぱいけたわ。俺の読みは正しかったようだな。いけ。いや、今のね、ちょっとラグいんです。お願いします。でもやっぱ相手 DRH とか使ってくれてめっちゃいい人だって、相手。A 級前人だね、A 級前人。B 級前、いっぱいいるけど。あぶねえ、ナイスカバー？これやっての上、いや明日顔出してくるか、救急待って、もうなんでそういうことするの、お願いします、負けそうになると救急ナイン出すの、お願いします、今日だけ許してくれませんか、今日だけ負けそうになると救急ナイン出すのやめてくれませんか、お願いします、お願いします、本当にもう許してください、俺もう解放されたいんです、もう47から解放されたいんです、お願いします、もう許してください、いいです、今回だけいいんですよ、救急ね、いいんですよ、もう多分ね、これぐらいに投げるこのグレネード飛ぶんだよね、おそらく飛ばんか、やってーの、いけるか、あれは牽制って名目でここ入れるね、バレてる、危ねえ、さすがにこれは勝ちたくて、ショックあるし、今ちょっと衝撃受けた、俺今悲しかった、俺お前そんなポンコツだったのかって。 OK、 でもなんか知んないけど全強してる味方、ナイス、俺のこと本当にキャリーさせてくれるじゃん、やべえ、俺介護班出てきたって、 AK47 の AK47 を介護してくれてる田中、もう強えだろ、もういいんだよって解雇してくれてる。え、これさすがに取れてるよね、よかった。今俺録画ボタン確認したわ、今録画できてなかったらガチで発狂してた。いや、ちょっと元気に立ち回っちゃおうかな。アロマ強いに1回目出たんだけどすごい、介護班が強力すぎるだろ、田中の介護強力すぎるだろ、これもうキルレに行ってるからもういいんだよな、試合終わって。 OK、 やべえ、すごい位置が分かってると影響なら敵ボコれます。オッケー、やっての来るか、これ手前いるの分かってるぜ、うわーこれすごい AK47 向けのパ、オッケーやばいやばい、助けて、救急隊に襲われてます、危なー、来いよ、危なーい、救急隊に襲われてます。いや、こいつ偉いね。負けそうになっても DRH 使い続けるって男だよ、これ。救急内に変えた人もいるのに。まあ、それが人としての正常な姿だからな。これ、シートルか。これやってバレてますよ。わかってますよ。あなたたちの動きは UAV で常に。やっぱ、介護されると強えな。いやー、ありがてえ。感謝です。皆さんに。やっと動画撮れました。救急隊やっぱいたよね。何人まで増えた？ 1 CBR1 人増えて、1人に増えて、3人に増えて。おい、こっちど。ということで、AK47 は最強です！おつ。
この流れマジで悪くね。最初はみんな好きな武器使ってんだけど、途中で誰かが999とか CBR4 出してお互い出しまくるっていう。